大野サンタから3人へクリスマスプレゼント。今日はクリスマスでございます。12月25日でございます。やっぱりね、サンタさんからプレゼントがいいですね。あるということで、まあね、まあなんていうか、やっぱりもう感謝を込めて、やっぱり2年間こう共に戦ってきた仲間、であと2人にももちろんありがとうございます。ちょっと疑ってんだよ私。じゃあそれより行くか。まあ、ね、じゃあ感謝ですよ。感謝の感謝だよ。じゃあ、まず、バラキさん。お、バラキさんは、まず、ね、やっぱりね、ちょっと、なんて言うんだろうな、やっぱ体調崩したりとかっていうのがあるじゃないですか。やっぱり、ね、薬を飲んだりすることもやっぱ多いと思うんですよ。まあ、なんか、薬物やだな。ということでね、まあ、この本を差し上げます。これさ、俺のだね。長原君が私で。いやいや、見ててください、見ててください。どうでした？はい、そこまで。この薬がボケを生む。これ長原君からもらったやつじゃん。え？誕生日プレゼントで長原君からもらったやつじゃないですか。おなんか芸人たるほどいろんなボケを追いついた方がいい。違います、はい、全部読みました。バレキさんの、バレキさんのまだありますけど。あったのかい。次、じゃあてっちゃん、これちょっとガチになっちゃうかな。てっちゃんの、まあ、部屋を紹介した動画見た方は分かると思うんですけど、てっちゃんね、何かを収集してまして、ね、ね、そこで、私からプレゼントです。こちらの缶を差し上げたいと思います。うわ、徳川ボトルとラグビーボトルでございます。飲み終わってんじゃん。ちょっと見せてください。でもボブリズムは自分で集めたいんだよね。いやこれはこれはお願いします。これ徳川ボトルと、ラグビー日本代表の特別版、はい、これ持ってないですもんね。徳川はなかなかないんですか。まあ、徳川も持ってないけど。持ってないですよね。自分で集めないと食べないと無理になる。じゃあ続いて2択いきますか。はい、はい、これね、草田君ってね、ゲーマーだっていうのをそう言います。ゲーマー？はい、ゲーム好きなんだよ。ここが全員ハテナ僕がね。ちょっとゲーマーって話、どこからの情報ですか。ゲーマーの話聞いて、音楽が好きなんですよ。だとなんかヨッシーが好きだみたいな。うわ、もう俺もあれじゃあさ、すごい、俺俺さすがだわ。エディソンドライブはあれじゃん。っていうことですよね。違いますよ。違います。よし、よし、アイランドの、スーパーフードカフェでございます。おめでとうございます。まあ、スーパーフードクラシックあるんだけど、あれってさ、こんだけちっちゃいからな、こんなの入るわけない。じゃあ次、茨城、ラストですね。もう回ってきた。2週目回ってきた。2週目のゴミなんだよ。1週目ね、ちょっと確かにちょっと違かったか。ちょっと待ってください。回してんだよ、私に。これちょっと違かったな。わかりました、わかりました。はい、じゃあ2週目ラストですね。バラキさん、はい、前回お疲れ様でした。ありがとうございます。ワンピースのタオルでございます。ワンピース、ワンピース大好き。いや、別にいいじゃないですよね。ワンピースは別に好きではない。なんならちょいアンチぐらい。まあまあまあ、でも使えるかね。これはもうガチのやつね。はい、3年前に当てた3年前に当てた一番釣りのタオルでございます。で、じゃあ次、てっちゃんですね。てっちゃんはね、もうね、やっぱりネタ確保、ネタ担当だよね。やっぱりね、いつ、なんだとね、これが必要かなと思いまして、こちらです。じゃじゃん。おそれはさ、今度私がさ、渡したやつじゃん。なんとネタ帳でございます。おめでとうございます。私が渡したやつじゃん。バナキーがここにネタもらって、俺のやつをバナキーから。いや、違う違う、だからプレゼント交換みたいな。そこだけプレゼント交換みたいな。なんだこれ、過去から未来へみたいな。いや、でもネタ帳として使えるみたいな。最後じゃあ、まあまあ仕事かな。もう、これねプレミアですよ。プレミアついてます。
レミア、はい、プレミアスイートなんです。どれだ、どれ、全ニトリのカーブでございます。エジソンドライブじゃん、もうニトリの、いやで、これ何がプレミアかというと、エジソンドライブじゃん。何がプレミアかというと、価格さんの違う違う違う、価格くんの追いかけばひげるやつあるけどね。価格さんもう芸人やめちゃうということで、もう手に入らないです。それ逆にそれの方がさ、あのね、プレゼント企画にした方がニトリのポイントも入ってます。入ってます。ぜひお使いください。ありがとうございます。高くんいただきました。ありがとうございます、まあ、ちなみにエジソンドライブね、うん、まあ、俺ら解散するってなったからね、これ見とかなんか見とかないといけないして、確かにサードバトル一緒に行ったね、手紙しに行ったけど、見に行ったね、最後のサードバトルね。ということで、クリスマスね、いかがお過ごしでしょうか、皆さんね。こうやってサンタさんからね、プレゼントもらえるとちょっと嬉しいですよね。みんなの家ではこんなになってないでしょうけど、まあこれはなんか照れてんのかな。わかりましたね、皆さんで照れてるということで、以上です。ありがとうございました。おめでとう。白桃もいいんだよ。